はい、こんにちは、レトスのオールです。今回なんですけども、建築協定について解説いたします。で、この建築協定を解説する前に、ちょっと建築基準法について解説します。建築基準法っていうのは、そもそも建物を建てる上でのもう最低限のルールしか、これ法律で規定されてないんですよ。最低限のルールなんですね。なので、まあ、比較的緩いルールっていったイメージなんです。で、そうすると、ある区域において、あ、こういった住環境を作っていきたいなって、もし住民たちが思ったとしても、ある人が入ってきて、その人はいきなり全然違うような、みんなが思っているような建物以外の建物をバンって建てちゃうみたいな場合もあるんですね。ただその新しく入ってきた所有者としては、いやいや、建築基準法を満たしているから別にいいでしょってなっちゃうんですよね。で、そういったものを避けるために、建築協定を結んで、ここの区域だけの独自のルールを作りましょうみたいな感じで、独自のルールを作りたい、そういった場合に建築協定を結ぶということなんですね。で、この建築協定を結ぶ際っていうのは、土地の所有者および借地権者全員の合意が必要になってきます。全員の合意で、借地権が設定されている場合は、土地の所有者もしくは借地権者どちらか一方の合意があれば OK です。だから、ある土地について、まあ、土地の所有者と借地権者2人いたのであれば、どちらか一方の合意があれば、それは OK ですよってことですね。で、この建築協定なんですけども、どこでも建築協定を結ぶことができるかって言ったら、そうじゃないんですね。これは市町村の条例で定められた一定の区域のみ建築協定を定めることができます。なんで、条例でこの区域については建築協定結んでいいですよみたいな感じで指定されているんですね。だから、その指定された区域以外の場所で建築協定は結ぶことはできませんので、注意をしましょう。で、建築協定で定めることができる、その独自のルールってどんなものがあるかっていうと、例えば建物の用途だったりとか、衣装、これデザインですね。まあ、そういったものについて建築協定でルールを定めることができます。例えば用途であれば、居住用だけにしましょう。店舗とかはダメですよ。店舗兼住宅もダメですよ。みたいなイメージですね。で、衣装、まあ、デザインについては、外壁については茶色系の色にしてくださいよ。奇抜な赤だったりとか、青だったりとか、黄色だったりとか、まあ、そういったものはダメですよ。みたいな感じです。で、建築協定の手続きなんですけども、これは特定行政庁の認可をもらって、で、その後公告をして初めて効力が発生します。で、この特定行政庁っていうのは市町村長と考えていただければ大丈夫です。で、特定行政庁の認可があって、その後公告をして初めて建築協定の効力が発生します。で、効力が発生した後に、その区域内の土地を買った人だったりとか、借地権者になった人、この人たちっていうのは元々の建築協定の当事者ではないんですけれども、そこに入ったからには、その人たちにも効力が及びますよと。つまり、後でその土地を購入した人、借地権者になった人も、この建築協定のこの独自のルールに従わなければいけませんよといった内容です。で、建築協定っていうのは、後で変更したり、内容を変更したりとか、また廃止をする、建築協定をやめる、こういったこともできるんですね。で、その場合の手続きなんですけども、協定の変更については、協定の締結と同じように、全員の合意が必要なんですね。で、一方で、建築協定の廃止、やめますよって言った場合は、過半数の合意でいいんですよ。土地の所有者、および借地権者の過半数の合意で OK なんで、まあ、この点は注意してください。この点ですね。締結、変更については全員の合意が必要だけれども、廃止については過半数でいいんだってところですね。この点注意しましょう。で、もちろんこれは認可、広告必要になってきますんで、まあ、これはもう全部一緒ですね。この部分と一緒です。認可、広告が必要、ここも認可、広告が必要、一緒です。締結の場合も変更の場合も廃止の場合も認可、広告が必要になってきます。で、最後に一人協定。一人協定っていうのは、ある区域があって、まだそこの土地の所有者は自分一人しかいない、そういった場合でも建築協定を締結するってできるんですね。で、その場合、いつから効力が発生するかっていうと、自分一人で協定を結んだ時はまだ発生しないんですよ。
認可をもらってから3年以内に2人以上になった、つまりその区域内の土地について自分以外の誰かが購入した、これで2人になるじゃないですか。この時初めて効力が発生するんです。ここ注意しましょう。1人だけの時では効力は発生しません。1人で協定を結んだ段階ではこれでは効力は発生せず、2人以上になった時に初めて効力が発生するんだっていうことですね。で、これは認可の日から3年以内、これが期限なので、3年以内に2人以上になった時に効力が発生しますよっていうところですね。まあ、今回の建築協定については、まあ、覚える内容多いんですけども、もう出るところで言ったら大体ここなんですよ。でもこれ覚えてしまったら得点できる部分なんで、ぜひですね、何回か復習していただいて、頭に入れていただければと思います。今日も最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。宅建合格目指して一緒に頑張っていきましょう。